こんにちは、フットサルサッカー指導者のふみやです。まず最初にですね、僕のチャンネルふみチャンネルなんですが、チャンネル登録数4000人を、達成することができました。本当にありがとうございます。いつも動画をご覧いただいている皆さんには本当に、感謝しております。では早速本題に入っていきたいと思うんですけども、今日はですね、ジュニアサッカーの練習メニューについて、紹介していきたいと思います。今回はですね、カウンター、トランジションっていうところと、フィニッシュのところですね、その2つをテーマにしたトレーニングになります。で、対象としてはアンダー10、アンダー12っていうところを対象にした練習メニューになります。で、もともとはフットサルのトレーニングメニューではあるんですけども、まあ、フットサルのチームさんももちろん使っていただけますし、サッカーのね、現場でもすごく活用できるトレーニングになりますので、ぜひ参考にしていただけたらと思います。で、特にですね、子供たちがこのトレーニング楽しいんですよね。多分ね、もうすごく好きなトレーニングになります。で、僕もいろいろなチームであったりとかスクールで、やったことあるんですけども、まあ、どの子供たちもこのトレーニングはすごく楽しく、生き生きとしてですね、プレーしているので、すごく楽しいトレーニングになりますので、そういった意味でもすごく良いトレーニングだと思いますので、ぜひですね、使っていただけたらと思います。それでは説明していきます。どうぞ。まず、まあ、もうオールコートで行ってもらったらいいかなと思います。で、フットサルのコートであればもう普通にオールコートで、まあ、サッカーチームさん、グラウンドとかでされるんでしたら、まあ、普通にフットサルコートぐらいの、フットサルコートは横が 20m、縦 40m なんですけど、そんな大きくなくていいです。まあ、縦30、横15から18ぐらいでいいかな。それぐらいのコート作っていただいて、まあ、普通にミニゲームするコートでやってもらったらいいかなと思います。で、キーパー2人ですね。ゴールをしっかり置いて入っていただきます。で、2チームに全員を分けて、今黄色チームと赤チームに、これ人数多くてもできるトレーニングなんで、こんな感じで並んでもらってやっていきます。で、コーチが1人ここに入って、コーチからボールを出したらスタートっていう形でやっていきます。どういう風にやっていくかっていうと、コーチが数字を言います。で、1から4ですね。で、1って言ったらボールが出したら1人ずつ出ていきます。で、2って言ったら2人ずつ、3って言ったら3人ずつ、4って言ったら4人ずつっていう形で、で、ボールを取ったらゴール目指していくんですけど、ゴール目指すのはどっち行ってもいいです。こっち行ってもいいし、こっち行っても、だから、まあ基本的にオフェンスが有利な状態で行っていくっていう形ですね。こっち攻めてて、こっちのね、守備が人数多いやったら逆向いてやってもいいので、で、どこかで数的優位不利っていうのが出てくるので、カウンターのトレーニングにもなるし、まあ、攻撃が基本的に有利なんでゴールを目指しやすくはなってるので、フィニッシュのところのトレーニングにもなるっていうようなですね、トレーニングになります。はい、それでは実際やってる動画見ていただけたらと思います。どうぞ。はい、それでは実際やってる動画見ていただけたらと思います。まあ、今回はそんなに難しいトレーニングではないので、本当にコーチがね、言った数字の人数が出ていって、こちらのゴールも目指せるっていうような形で行っていくっていうところなんで、で、途中で奪い返した場合はそのまま続けてもらえたらと思います。キーパーがキャッチしたり、外にボールが出たりとかね、今みたいに出たら終了で次のメンバーが出ていきます。ケンシロウ、そうナイスディエス。で、守備側もね、しっかり考えていただきたいですね。片方に、最初は片方から出ると思うんですけど、全員そっち側にいたら逆側攻められたら全く守備がいないっていう状態になってしまうので、そのあたりね、どこに行くかっていうのを考えながらですね、守備の方してもらえたらと思います。わー、取れた。結構瞬時の判断力であったりとか、フィニッシュのところ、数的不利の状況の守備と、数的有利の状況の攻撃など、でいろんな要素が詰まってる練習になるので、結構いいトレーニングじゃないかなと思っています。お、さあ、ナイス、ありがとう、ナイス判断。ですね。いやー、出たか。すごい楽しそうでしょ。
ディルドキーパーね、子供たちが生き生きと練習するんで、そういった意味でもね、どうするどうするどうする、なのでいいトレーニングだと思っております。でまず一つ目なんですが、どのトレーニングの共通している部分にはなるんですけども、しっかりですね顔を上げて判断するっていうところですね、ここは意識してもらえたらと思います。まあ結構あるのが、例えば2って言って2人ずつ出てきたとします。で、どんな状況でもボール取ってすぐゴールに向かって突っ込んでいっちゃうっていうプレーですね。これが一概に全てダメとは言わないんですけども、このトレーニングの状況でディフェンスが2人います、で突っ込んでって終わってしまうっていうのは非常にもったいないですよね。この状況だったらじゃあどうすればよりね有利に、攻撃側を持っていけるかっていうところを考えてもらったら、しっかりね冷静に顔を上げて判断してたら逆向いてねこっち攻めるっていう選択肢が絶対生まれてくるはずなんで、もうボール取って突っ込むだけって、うちのチームの動画でも結構ねなってる場面もあったけど、できるだけですねそこはしっかりとですね頭の部分が冷静にですねしっかりと顔を上げて周り見て判断するっていうところは意識してもらえたらと思います。ちょっとねあまりに突っ込んでってなってるだけやと、一回ね、フリーズとかで止めてもらってそこはね促してもらえたらと思います。ポイント2つ目、守備側ですね、守備側も考えて動くっていうところですね、しっかりと、やっていただけたらと思います。まあ結構あるのが、例えば3って言って3人ずつ出てきたとします。でこの状況で例えばですね、赤の方がまあ早いと明らかにね、で遅れて黄色が入ってます。で、この選手はボールに向かうのはいいかもしれないですけど、あとの2人とかがどう動くかですよね。そこも考えてもらえ、例えばこのままこっちで普通に走っていったらどうでしょう、この状況守備側にとっていい状況でしょうかっていうところを考えてもらうと、これこっち逆持ってかれたらもうキーパーと3対1ですよねってなると非常に厳しいんで、守備側はやっぱそこは考えてほしいですね。全員がボールに向かっていくんじゃなくて、もう明らかに遅れたなと思う選手はね、自分たちの守備が薄い方に一人回るとかね、そういったことを考えてもらった。動画の中でねいい守備も何個かやっぱ考えてる子はスッとこっち側ね守りに行ったりとかしてたら分かると思うんですけども、そういうところですね、全くないようでしたらちょっと促してもらえたらと思います。結構もう何も考えてやってると取りに行って先取った方が自分たちの方に持って行って、そればっかりが続くってなってしまうことが結構あると思うんで、そこはね気づきがなかったらですね、指導をですねしていってもらえたらと思います。はい、ポイント3つ目、オフザボールのところになるんですけども、ボールを持ってない選手は必ずサポートに動きましょうっていうところですね、これもすごく大事な部分になります。で結構あるのは、これもよくあるので、例えば1人がこっち行ってねキーパーと1対1とかなった時にもあと2人は止まってるとかっていうのが、結構ね出てくると思うんで、やっぱりここはですね確率を上げるために、ここでが確実に入るかどうかなんてわからないですよね。特にフットサルの場合だとゴールがちっちゃいんで、キーパーとの1対1ってそんなに高確率で入るわけじゃないんで、じゃあもう1人入っていってキーパーと2対1が作れたらすごく確率が上がってくると思うし、ちょっと遅れてたとしても跳ね返りのリバウンドとか拾えるかもしれないんで、やっぱりチャンスってなった時にしっかりとサポートに動いてあげるっていうのはすごく大事になってくると思います。あとですね、こっち攻めてて逆向いてこっち行った時とかにね、ここ2対1やけどこの選手をもう一回グッと入ってきたら、ね、3対1ができるかもしれないしっていうところで、常に考えて動いてしっかりとサポートするっていうところは、ボールの持ってない選手は、考えてもらえるように指導してもらえたらと思います。あとはですね、バリエーションってほどでもないんですが、一応、1から4の数字って言ったんですけども、4対4って結構ごちゃごちゃしちゃうんで、コートが狭かったりとかあんまりうまくいってないっていうところ、またちょっと難しいなと感じたら3までとかですね抑えてもらってやってもらった方がいいかなと思います。うちも
今回のトレーニングやって 4-4 になった時はもうぐちゃぐちゃぐちゃってなってたんで、まあ、それだとあんまり良いトレーニングになってないなと感じたので、今回は3に抑えて途中でですね変更して1から3までの数字の中で3対3までのところでしっかりとね、判断してできるように行っていきましたので、まあ、その辺も、オーガナイズを変えながら行ってもらえたらと思います。はい、というところでポイントは以上になります。はい、それでは、今回はですね、ジュニアサッカーの練習メニュー、サッカーが上手くなるフットサル練習メニューというところでカウンターのトレーニングプラスフィニッシュのトレーニングというところの、練習メニュー、実践的な練習メニューを紹介させていただきました。で、まあそんなに難しいトレーニングじゃないですし、子どもたちが非常に楽しみながらですね行える練習になりますので、ぜひですね、いろんなチームの指導者の方が取り入れていただけたら嬉しいなと思います。はい、というところですね。まあポイントを振り返りますと、しっかりとね顔を上げながらプレーしてもらうっていうところですね。オフェンスが片方ばっかり見てないとかっていうのがあると、あまりねいいトレーニングになってこないと思いますので、しっかりと顔を上げて逆の方がチャンスだなと思ったら逆を向いたりとか、しっかり判断してプレーしてもらえるように促してもらえたらと思います。ポイントの2つ目としては守備側も、しっかりと考えてですね片方に寄ってしまわない、しっかりとですね逆攻められた時のことも考えながらですね、守備の方をしてもらえたらと思います。で最後に3つ目のポイントはですね、ボールを持ってない選手、たとえね味方選手がキーパーと1対1になっていたとしてもしっかりと動いてですねキーパーと2対1を作るとか、止まってしまうんじゃなくてですね考えながらしっかりと動いてできるだけね人数を多くして攻められるようにですね、考えてプレーしてもらえたらと思います。はい、それでは今回の動画は以上になります。最後までありがとうございました。はい、僕のチャンネルふみチャンネルではサッカーフットサルの練習メニューを中心に指導者の初心者の方や選手保護者の方にためになる情報を発信しております。もしためになったなと思われた方はチャンネル登録していただけたら嬉しいです。最後にグッドボタンの方も押していただけると僕のモチベーションにつながりますので、よろしければよろしくお願いします。あとですね、何か質問とか相談がありましたらいつもですね概要欄に LINE の方を貼っておりますので、そちらの方から連絡いただけたらと思います。あとコメントに入れていただけても結構ですので、何かね指導についての相談であったりとか、まあ、フットサルのことでもいいですし、サッカーのことでも何でもいいんで、相談があれば連絡いただけたらと思います。ちょっとね、喋ってる時の表情が硬いとかっていう意見がありましたので、ちょっと今日はね、明るめに喋っていったんですけど、あんま変わってないかな。ちょっとこれからトークの方もね、もっと磨いていきたいと思いますので、はい。温かく見守っていただけたらと思います。ちょっとマシになったよとかあったらコメントいただけたら嬉しいです。さよなら。